っしゃ。とりあえず乾杯しましょう。そうやな。はい乾杯。はい、お願いします。せーの。乾杯。あ、いいな。みーちゃん一人だけそのコップじゃないから。うん、また買おう。美味しそう。みっちゃんがリクエストしてくれたからな。まあでも俺も昔な、あんまり好きじゃなかったよ。リクエストのおでんに最近おでん好き。箸も。みっちゃんどれが欲しい？取るかじゃも取ってもらう。あ、みっちゃんそれいくんや。お肉いく？お肉できてる？そうじゃね。できてるかな。あのな、最初に入ってたよ。入ってないんですよ。上の方のさっき言ってたから。そうなん、みーちゃんほんなあんまりいったか。とりあえず一回だけにしとき。ちょっと固めやで。だから一個食べてみ、まず。それで好きか嫌いで嫌やったらまた戻したら、戻る。どこにいるの？あ、あ、そうか。どうしたん？どうしたみっちゃん？あら、ちょっと硬いな。なんだな。みっちゃんには無理？ちょっと無理？下の方に入れてクチクチしたからな。ちょっとあんまり好きじゃない。ずっとが好きやし。でも硬いまま硬い。それあれをそうなんだ。これ汁もあるで。あ、話だ。こんな寒いと思わなかっそうやな。た。なかなかの気温やこれ。確かにね。うん。星に言って。いただきますI know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. 込んだらこれ言って。オッケー。